有効期限は
あちょっと駐車券、定期券の矢印の方向を確認し、カード挿入口へ入れてください。紛失した方は、紛失ボタンを、サービス券をお持ちの方は、カード挿入口へ入れてください。サービスメタルをお持ちの方は、硬貨投入口に入れてください。表示金額でよろしければ、硬貨投入口、紙幣投入口より料金をお支払いください。ご利用ありがとうございました。